とれたてみほファーム通信。はい、どうもこんにちは、北のとれたてみほファームです。もう終わりの時が近づいています。今日はもうほとんど片付けようかなと思ってきてるんですけれど、隣のお父さんね、もう全部片付けてた。この間、今日ちょっと2週間ぶりになっちゃって、この間来た時は全部がっつりあったのにもうなくなってた。そして私の畑はまだこんな感じで、白菜と人参とかがちょっと残ってる感じなんですけど、まあもうあと1週間とかで全撤去しなきゃいけないんで無理かな。人参ね、今もう大きくなってる分だけ抜いて終了かな。やっぱさすがにね、もう寒いから全然、ほらピーマンとかこんなになっちゃうね。なんかかわいそうね。そして種が取れるかなと思ってしぶとく置いてたトウモロコシ、これどうなんだろう。アブラムシがちょっとついてますね。そしてこのちっちゃかった白菜、これはもう大きくなんないかな。これが最後1個ね、収穫できて終わりかな。もう今日取って帰ろうかな。ね、人参とかも結構ね、葉っぱ大きくなったんだけど、まあひょろっとしたのがついてるだけでしょうね。大根、あとこっちか、もうなんかネット取れてるしね。ケールとティックセニョール、今日もう全部片付けちゃおうかな。でもちょっとね、雨上がりでいろいろ濡れてるからな。これね、先に植えてた人参なんだけど、ちょっとこれ1本抜いてみようか。いやでもな、じゃあちょっと抜いてみますね。はい。まあそうでしょうね。はい、はい、食べるところはなさそうですね。関東の時はね、ウサギ飼ってるお友達がさ、葉っぱ、人参の葉っぱをねウサギにあげるって言って、身の方はね食べないっていうか、なんかお腹緩くなっちゃうかなんだかで、葉っぱが食べたいらしいのね。しかも葉っぱもね、レンジでチンしてパリパリにしないと食べないんだって。っていうこれちょっとね、スティック野菜にするにもまだなって感じのあれですね。大根はどうかな。結構葉っぱは大きくなってるけど、あ、痛い、よっこいしょ。お、あ、これいいじゃん、いいね。ちょっとこっち全部抜いてみようか。いよっ、お、見て見て、いいじゃんいいじゃん。どうしよう、これ全部抜いちゃうと、でもあれだな、いっぺんに食べれないな。やっぱあともう一回来ることにして、今日は2つだけにしようか。2つとまだちっちゃい白菜が残ってるから家に。だから大きい白菜は置いといて、ちっちゃ白菜だけ収穫しようかな。いや、周りもほとんどもう終わってますね。さすがにまだ雪は降ってないけど、でもね、来週雪降るかもしれないっていう話ですね。でも寒いよ。山もね、結構紅葉してて、わかるかな。ね、
ね。全部何にもない土地になるんですね。じゃあちょっと作業しようと思います。